はい、どうも、サオでございます。本日はですね、カール・ヘロンじゃないや、メルキリの方の新しい運用法として、秘密の研究室がね、12分ぐらいでね、クリアできることを発見しましたので、取ってない人はね、これを参考にして、取ってみてください。ボス戦とかに必須なんでね、クリダメ上昇は、非常に使えるアクセなので、取ってみてくださいと。で、今回は、メルキルなんですけど、別にアリーナ仕様で構いません。マスター行ってる人とかだとね、マヒメ駅リングを、つけてらっしゃる方多いと思うんですけど、そのまま流用できるのがこのパーティーのメリットになってます。で、しかも、使うのはメルキル、アリス、カール・ヘロンなどのアリーナのキャラプラス、レイドで使える、カリンと、スニッパー。スニッパーはちょっとどっか行っちゃったんですけど、スニッパーになってます。そちらのキャラ意外とね、育ってる人多いと思うので、そちらを流用して、クリアできるパーティーになってます。で、本当に、全員に、麻痺免疫は必須なのでつけてください。それ以外はアリーナ仕様、HP、カリンとかは HP で構いません。スニッパーも HP 弱点とかで構いません。ちょっとね、装備について本当に詳しく知りたい方は、コメント欄で聞いてください。フレンドにスニッパーが必要なので、フレンドにスニッパー出してくれてる人いないよって人は、コメント書いてください。僕フレンドになります。で、言ってくれればいつでもスニッパーに変えるので、はい、よろしくお願いします。ということでね、今回はもうすでに撮ってあるので、そちらを見ながら解説していきましょう。はい、秘密の研究室を開けてきました。イカ100っていうやばいスタミナです。で、最初に忘れないことは、必ずフレンドで覚醒スニッパーを、もう1体連れて行ってください。フレンドと、自分で2体。必要です。最後のジェイクを倒すために必要です。はい、で、行きますと、行くと、この編成できます。で、カルマが非常に高い攻撃力、99,999ぐらい、9,900かもしれない、それぐらいを与えてくるので、まずは、バフ剥がしでポジティブバフを剥がします、全員の。で、その後やることは、基本的に固定ダメでガンガン攻めると。で、ここでね、いろいろ回復ループに阻まれるのが前までの仕様だったんですけど、これからはガンガン攻めます。で、使う順はカール・ヘロン、その後エリスの下ですね。エリスの下のね、破壊力が非常に高いので、アシュラの回復の速度が追いつかないっていうのがね、このパーティーのコンセプトです。まずアシュラが多分回復使ってきます。で、カルマの、即死級攻撃は3分経過後2回来るので、カール・ヘロンじゃないや、メルキルのスキルは残しておきましょう。下ギリギリかな、2分ぐらいになった時に残しておく。で、基本的に本当に固定ダメで攻めるだけです。で、ちょっとやばくなってきたらカール・ヘロンのクールタイム回復してガンガン攻め、もう一回攻め直すことできるので、落ち着いて攻めましょう。ただジェイクの反射には注意してください。エリスの免疫は解けます。なので、下のスキルから打ってシールドを貼ってから上のスキルを打ってます。で、今ね、ちょっとバグでね、後ろに攻撃行きやすいので、エリス反射食らいにくい時はね、とりあえずアシュラを倒すことを考えてください。さあ、来攻法で、固定ダメで攻めると。もうね、カルマのバフはね、10ターンぐらいあるんですけど、これダメージ免疫。それ気にしないで、もうガンガン固定ダメで攻めれば、アシュラが落ち始めます。もうアシュラ落ちましたね。こういう風にアシュラが落とせるようになります。で、2分になりますね、そろそろ。あと1分でカルマのね、新タイラン斬撃みたいのが来ます。2回ですね。さっきも言いましたね。カリンと、メルキルのスキルを使って、無効化をね、使って回避すればいいわけですね。で、これ禁じられた実験、次使うときはもう、カルマの攻撃を防ぐために使うようで取っておきます。ここからは取っておくっていうのを考えてください。で、クルタイムが若干追いつかないのでカリンで回復すると。で、また固定ダメで攻め始める。このエリスのね、シールドが本当に強力なので、メルキルとエリス、カール・ヘロンってこの新参勢がかなりね、難易度を下げてくれているということです。ただ、本当にカルマのね、即死級攻撃食らったらジエンドです。やり直してください。ここではね、一体も倒れてはいけません。ここで倒れるようでしたら本当にルーンを振ってください。それなりに難しいクエストなので、生半可のルーンでは勝てません。装備は適当です、かなり。で、そろそろ来ますね。
そろそろ来るので、メルキルで、メルキルかカリンのスキル使ってください。今回はカリン使ってますね。で、このタイミング本当に覚えてください。これは何回もやって覚えてください。で、新絶望の豪華来ます。で、新絶望の豪華来て安心しないでもう一回無効化を付与できるメルキルの下スキルを打ち、全員に無効化を付与します。ちなみにメルキルは、反射で無効化が剥がれますが、メルキルの持続スキルご存知でしょうか。まあ、最大 HP をね一発で削られることはないので、メルキルはしかも回避してくれるのでそれだけ簡単。てかこれ秘密の研究室って言ってさ、メルキルが最適性だったらさ、もう本当に狙ってるよとしか思えない。このダンジョンはなんかね、メルキルのために用意されてたんじゃないか説みたいなのが上がってきますが、まあ今回のこのカルマは10ターンの免疫あるんで、まあ、剥がせてない場合は固定ダメの貫通、まあ、それこそエリスとか、スニッパー、ちょっと弱点出なくてワンパンできなかったけど、で倒してください。まあね、スニッパーでワンパンする攻略みたいなのあるんですけど、まあ、今更スニッパー育ててもしょうがないと思い、こういうパーティー紹介してます。まあ、あと早いです ね、意外と見たんですよ、いろんな人の YouTube でも多分13分ぐらいは早いと思います。最速が12分でした。で、ここはね、ヒーラーがいないのでそれこそエリスゲーです。もうガンガンエリスで攻める。で、パスカルが、即死級のダメージを放ってくるんですけど、まあ、このパーティーのいいところは、免疫があります。全員それか、カルヘロンじゃない、メルキルはね、一発で死ぬことないので免疫でこの初回の、パスカルの即死級攻撃は 100% 防ぐことができます。で、エリスでねちょっと今多分ミスってるんですけど、まあ、反射で剥がれちゃうんで、まあ、ガンガン攻めない方がいい最初から、まあ、使うとしたら、うん、カールヘロンかな。で、このパスカルのスキルなんと50秒間隔で打ってくるので、体に刻みつけ次の、パスカルスキルが来るのを察知して、無効化スキルを打ちます。これはもうね感覚とあとはクールタイムで見てます。50秒ぐらい経った後に使ってくる。ただちょっとそれだと運ゲーすぎるので、ここでパスカルが、スキル打つタイミングが分かるようにする方法があるんですけど、できるだけ周りの雑魚を倒してしまえば、パスカルが必ず動きます50秒後に。なので、もう攻めてパスカルだけにする。で、パスカルだけになった状態で、50秒経っていたらそれは必ずパスカルのスキルが飛んでくるので、まあ、それでね、簡単になるかと思います。どのタイミングでやればいいのかな。こういう感じですね。まあ、ジェイクはスキル持ってないので、これで限りなくパスカルが打ってくるっていうね、状況が生み出され、パスカルが打ってきました。こんな感じで防いでいきます。ここ難しいんですけど、まあこれはちょっと、このパーティーだとここは頑張るしかない。あとは、まあカールヘロンのところアリスにしたりするのもありなんですけど、ちょっとそれだとね、多分安定性に欠けてしまう。逆にこの固定ダメージで攻めるっていうコンセプトなので、ちょっとね安定性が欠けるとやばいかな。あとここね減少免疫ついてないカリン使ってるんで回復量落ちちゃってるんですけど、まあ対策できたら減少免疫つけてください。麻痺減少ですね。ちょっとエリスがまずい状況。ただまあ1体は倒れていいんですよね正直。次で、もう一体スニッパー出すために。だからこの道中でスニッパー倒れた場合はやり直しですね。まあ難関ダンジョンなのでそれぐらいはしょうがないと思うんですけど。で、これ固定ダメ。強力ですが、まあメルキル以外、免疫持ちなのでなんとかなります。で、1ステージ目のように、ポジティブバフがあるので、バフ解除で剥がしてから、固定ダメージで攻めていく。で、ここで、カールヘロンのスキルが残っていると非常に攻めやすい。ただ陣形変更があるので前列のクールタイム回復というスキルっていう点にはちょっとね気を配って使用してください、まあ、なので、まあ、全員がね割と有用なスキルを持つキャラが前に出た時に、クールタイム減少を使うと、まあ、エリスの位置ちょっと4番なので、まあ、本当は多分1番にしとけばいいんだと思います。これするとカールのねクールタイム減少リセットかでリセットできます。まあここでエリス落ちます。
まあ本当は落ちない方がいいんですけど、まあ、落ちたところで大丈夫です。ここはあの本当に固定ダメで攻めるだけです。まあ、エリス落ちちゃうと若干きついかな。あのスニッパーで弱点攻撃出してアシュラに当てないといけなくなってくる。弱点出ないとジェイクにね、食らわせちゃって反射食らって死んじゃうみたいな時がありますが、まあ、一発食らっても死にはしないんで、まあ、とりあえず弱点攻撃数が高いスニッパーにしておけば、この事故ったエリス落ちてしまっても、スニッパーの固定ダメージじゃないわ、単体スキルで、どうにか応急処置をすることができますね。ダメージソースとしては。だからこれ後半なんかリンの火力が高くなる気がするんですけど、ちょっとそこはもうご利用しましたね。でパーンってこれねジェイクに行ってしまうっていうね、まあ、これが事故ですね。アシュラに当たってくれればいいんですけど、まあ、ここ本当にねここまで行ったらクリアみたいなもんなんですけど、あとねメルキルの無効化スキルはね、たまり次第使っていただく。もうリンの火力高いんでもうたまり次第使うと。でここでまあエリス落ちちゃってるんで多分カールのクールタイムリセットを使ってご利用しすると思います。 OK ですね、しましたね。でここでまた、固定ダメージが打てるようになると。でアシュラの回復量よりも固定ダメージ量が上回って、この回復ループを抜けられるっていう仕組みですね。まあ、多分スニッパー打たないと抜けられないかなこれ。メルキルの無効化の方も固定ダメージなので、そちらで攻めていくと。まあ、何度も言いますけどね、まあ、ちょっと分かんないときはもうねこういう立ち回りってスロー再生してください。楽なんでね、あの他のなんかアリスとかアシュラとか育てたりスニッパーガチるよりはこのアリーナのキャラ使い回して強引にこういう風にクリアしてしまった方が楽なので、まだ取れてない人はもうぜひこれでやってみてください。必ずコツをつかめばできるはずです。まあ、できてますからね、こんな適当なパーティーでも。あの、カリンとか拾ったばっかの聖女を4つつけているだけっていう。まあ、そんな火ダメ自体もなんか前よりは低くなってきたというか、こっちの HP が上がった説もありますけど。と言っていたら、アシュラ一旦落ちてましたね。もうこれでループ抜けました。完全に固定ダメージがこっちの、相手の HP 回復を上回ります。これで、まあ、どっちも使えなくなったら固定ダメ使えなくなったらこういう風にスニッパーでご了承してください。弱点出ればアシュラ行くんでドーン行きましたね。こういう風に行きます。スニッパー一発当たっちゃえばあのアシュラの回復量上回るんで最悪これで。ただリンの火力には注意で、アシュラ落としてしまえばもうカモですよ。でメルキルまた溜まるからメルキルを打ちのこの固定ダメージがなんか増える気がするんですけど大丈夫ですね。固定ダメージの方じゃないわ、陣形シャッフルの方がなんか火力上がる気がするんですよね。たまにエースが一発でやられたりします。 OK。 ちなみにこのダンジョンやるときには頭痛薬を服用してからにしてくださいね。あの頭痛すぎてこの後の業務に支障が出ましたね僕は。3時間ぐらいやってこのパーティーをね、いやーこれじゃんって思って、なんかメルキルでクリアできないかなと思ったら、ああこれが一番早いし楽かなみたいなところですね。カール落ちる、まあ、落ちようがです。これはメルキルの固定ダメージさえ溜まってしまえば大丈夫。ただね、本当にね、スニッパーが守り抜けなかった場合はね、これ罪なんでね、まあ、最後に分かると思うんですけど、やったことない人は。まあ、あの、中級者初心者向けの動画も撮ってるんで、多分一定数いると思うんですけど、まだこんなにガチガチできてない。まあ、これ結構エンドコンテンツ寄りの、かなり難しい降臨とさせられていたので、まあ、焦ってクリアする必要はないです。まあ、あの、今僕と同じぐらいの強さで取れてない人は取ってみてください。これで、で最後のジェイク、ハイド&シュート格殺スキルですね。そちらでしか倒せない仕様になってます。わけわかんないですよね、何言ってるか僕もわかんないですけど、これでしか倒せないので最後にスニッパー2体で
とどめを刺してフィニッシュというわけですね。で、クリアタイムが13分なので、まあなかなか、まあ、50分以内には取れる計算になってます。4周すれば大丈夫です。1周250ポイントなので4周してください。ということでですね、本当に分かんないところあったら、コメントで質問してください。本日の動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。